皆さん、アロハ。皆さんのふとした瞬間の励ましになりたいラウレアタイムズです。イエーイ。今日本で一番行ってみたい場所、それは鹿児島県でございます。今日パーソナリティ務めます和也です。よろしくお願いします。はい、そして、今日本で一番行きたい場所は金沢八景じゃなくて石川県の金沢市の三浦しおりです。よろしくお願いします。そしてゲストの今一番行きたい場所は沖縄県の小浜島です。エリサです。お願いします。はい、ということでゲストのエリサです。はい、お願いします。小浜島ね。小浜島ね。なんで小浜島に行きたいの？一番好きな朝ドラがチュラさんで、チュラさんの舞台が沖縄県の小浜島なので、ずーっと行きたいと思ってます。いつから行きたいと思ってるんですか？小学校1年生の時から長いね。早く行けよって。小浜島裏切っていろんなとこ行ってるね。じゃあすごいね。行く機会あったりとか。もう一番ベストなタイミングで行けるのを待ってる段階。すごい待ってるじゃん。何年待ってるんだってね。そうだね。すごいね。確かに。いつかなって楽しみに。ロケ地がそこってこと。そう。何が行ったら何したい？なんもないんだよね。でもじゃあ何もないからじゃあまたでいいか。むしろないんじゃんみたいな。何にもないのに一番いいタイミングを見計らってるっていうのは何に対してのタイミングなんだって。間違いなんか有意義ななんていうかね。ある。ロケしたお家とかはあるんだけど、丘とか道とかでも他になんか観光地っていう感じのものはないから、まあ、そこでのんびりね、主人公になりきってのんびりできたらいいなっていうそのタイミングを見計らってじゃあ良きタイミングを良きタイミングで来るように。そうですね。というわけで今日はゲストにエリサちゃんが来てくれてるわけなんですけれども、いつからニューホープに2017年かな。2017か。4年前。そもそもクリスチャンになったきっかけ。クリスチャンになったのはもともとクリスチャンホームで、映画ね、でもうなんか子供の時っていうか生まれた時から教会行ってて、親に連れられてっていう感じ。イエス様を信じたのはいつだったの？イエス様信じたの、洗礼受けたのは中3の時だったんだけど、でもなんか自分から受けたいですって言って受けたんじゃなくて、なんか流れで受ける？受けますみたいな、そういう感じで、高校がさ山形のキリスト教の学校だったから、なんかそういうのもきっかけで、なんかそこ行くなら受けるみたいな。受けますみたいな。受けないといけないことじゃなかったんだ。全然じゃない、そういう感じじゃないんだけど、でもなんかいいきっかけとして僕先生がなんか学校行くからって声かけてくれたのかなみたいな。でもなんかまあその時もイエス様信じてたし、ずっとなんか信じてはいたけど、でもやっぱなんか親に連れられていくみたいな、親が言ってるから一緒についていくっていう方が強かったかな。神様もなんか親が信じてる神様だからなんとなく信じてるみたいな。そのクリスチャンでずっと来てて、なんかそこからもうずっと教会に行ってずっと今に至るみたいな感じだったの？そうだね。一回ね途切れたんだよね。途切れたのね。一回ずっとね。そう。もう教会行くのやめたみたいな。そう。一回なんかまあなんとなくでもないけど、ちゃんと神様信じてたけど、でなんかその時の自分からしたら普通に神様って思って信じてはいたけど、でもなんかあれだね。まあ家でもう一緒になんか家族で寝る前に祈ったりとか聖書読んだりっていう時間もあったから、なんかそれなりにそういう信仰はあったけど、でもなんか自分の中ですごいそれが切れちゃったっていうか離れちゃったタイミングは19歳の時に
お母さんを亡くして病気で、なんかそこが一番大きくて、なんかそこまでもう進行あったけど、でもなんかそのお母さんが病気っていうのを、まあ、高2の夏に知って、でそこからお母さんの病気癒されるようにっていうのをすごい自分もね、それまでにないぐらい熱心に祈ったし、まあ、家族でも祈ってたし、でも結局それ祈りがなんか思ってたように聞かれなかった、癒されないで、結局お母さん19歳の時に亡くなっちゃったから、なんかそれでその神様のことをこんなに祈ってたのに聞いてくれなかったっていう、なんか裏切られた感っていうか、不信感、なんかっていうのが結構もう大きくなっちゃって、まあ、その後も教会にも行ってたし、なんか大学のさクリスチャンのコミュニティとかにも行ってたし。そうだった。なんかそこですぐに神様シーラねみたいな感じで離れることなく、そう寂しかったし、なんかどっか頼りたいなっていうのもあったから、教会もずっとっていうか、まあ、しばらく行ってて、ね、クリスチャンのコミュニティの中にも行ってたけど、でもなんかそうだんだん苦しくなっていっちゃって、でなんか友達とも神様の話するけど、なんかどんどんこう合わなくなってきちゃって、自分の思ってることとなんか言ってること、相手が言ってることがなんかそんなこと言ったってなんかこんな辛い経験してもそんなこと言えるみたいな、なんか結構卑屈になってっちゃってた。でなんかそんな自分も嫌だったし、でなんか素直に神様のこと信じられない自分も嫌だったし、祈っててもなんか神様っていうのを言葉にしててもなんかどんどん嘘ついてる感じがしちゃって、自分の気持ちにもなんか神様に対しても、でそれがもう本当にどんどん苦しくなっていって、なんかこんな苦しいんだったらもう一回神様から離れたいって思って、でもう結構でもずっとその期間あったんだけど、いやもう苦しすぎるから神様一回離れますって言って神様に言って一回距離を置こうって、そう一回距離を置こうって言って神様にね、そうでもなんかその時もでもなんか何事にも時があるっていうさ、ア伝道者の人だ、の言葉あるじゃん。なんかそれがずっとなんか好きな箇所だったんだけど、なんかそれもずっとなんか心にあって、なんかまた神様となんか神様が本当に私にとって必要な存在ならまた絶対なんかもう一回神様と出会うだろうなっていう、またなんか信じたいって思う時が来るだろうなっていう確信はあったのだから距離を置こうっていうだからそれまではちょっと一回距離を置かせてくださいって言って、なんか距離を置いて、なんか教会もそんな行かなくなったし、クリスチャンコミュニティの中にも行かなくなったし、祈ることもしなくなって、祈ることもあんまりしなくなった。でも苦しかったからお母さんを失った悲しみもあったし、なんかこう誰にもなんか本当の自分の思いをシェアできない、なんかこの悲しさをどこに吐き出せばいいのかも分かんなくて、だからなんかもう家帰る道とか毎日泣いてたし、なんか神様に対してだったかはもう覚えてないけど、なんか誰か助けてみたいな、祈りのような祈りじゃないような感じのなんか助けも求めてたし、それが結構4年ぐらいあったの、離れてた時期は、神様から離れてた時期は。何歳ぐらい19歳から23、ぐらいまでの間。でもなんかその間にもなんか家族の問題とかあって、それこそこうすごい向き合おうとしたけど、なんかうまく話が噛み合わなくて、結局なんか誰も自分の思いを分かってくれないっていう、なんか自分の中で最大限にベストを尽くしたつもりだったのに、それでもなんかもううまくいかないみたいな。その時になんか初めてお母さんを失った時よりも絶望感を感じたの、孤独を感じて、
家族の中でも孤独をすごく感じた。そうでなんかお母さんが自分のことを全部分かってくれてる存在、なんかこううまく言えなくてもその思いを汲み取ってくれたりで、なんか別に本当に失敗しちゃったりなんか何にもできなくてもそのまんまを愛してくれてたっていう安心感もあったし、なんか一番この世で愛してくれてた存在を失っちゃったっていうのが自分にとってすごい大きかったし、でなんかそれ以外の人はなんか自分からこうなんだ踏み込んでいっても壁作られちゃったりとか否定されちゃったりとか、なんかそういうのがあったから、もうこの世で私のことを本当にもう受け入れてくれる人いないんだなっていうのがすごいあった。それですごい苦しくなって、でもまあそれが変わったきっかけが、ニュージーランド行ったのがすごい大きくて、ニュージーランドにワーホリ行ったのが、それいくつの時？それが22、3、そうそれもなんかそれも本当はその短大卒業してすぐ行こうとしてたんだけど、そのなんか家族のいろいろがあってなんか行く気持ちになれなくて1年間なんかこう伸びちゃったのね、行くのが出発が。でもなんか今思えばそれも本当なんか神様のタイミングだったなと思うんだけど、1年前に行ってたら多分だいぶ違う人たちと出会ってたしだろうなって思うけど、そのタイミングで行ったからこそなんか出会えた人たくさんいて、で、まあ、最初は全然なんか、まあ、教会行けたら行こうぐらいだった、で全然なんか全く離れてたわけでもないから、教会からちょくちょくなんかクリスマスとかさイースターとかはなんか行ったり、まあ、家族も行ってたし教会、だからなんかちょくちょくは行ってたけど、なんか頭の片隅にはあったけど、でもなんか聖書を持っていこうっていうのは全然思ってないぐらいなんか薄れてたの。そうだけどその行ってなんか友達に教会でなんか英語の無料のレッスンやってるから、一緒に行こうって言われて、それノンクリスチャンの友達だったんだけど、でその子に言われて行くって言ってなんか行って、そうでそこでなんか久しぶりに賛美聞いて、すごいその賛美が知ってる曲だったんだけど日本でも聴いてたね、なんかすごい懐かしくなって、それでなんか泣けてきて、でなんかその時にすごい神様がなんかエリさんの居場所ここでしょって言われた気がして、でなんか自分で距離を置きますって言って離れてたけど、なんか全然その選択自分でしたけど自由じゃなかったなって思ったし、離れたけどこう神様から離れたけど神様と離れたことで別にこう解放されるってわけ。そう解放されてなかった、苦しさが倍増しただけ。そう全然ずっと苦しかったし、結局なんか頼れる存在がいなかっただけだから、そうでもなんかそこでやっぱりなんかこの教会とか神様って自分のなんか立ち返る場所居場所なんだなっていうのをなんかその時改めて気づいて、でもなんかだからってなんかすぐ神様ってなんか戻れたわけじゃなくてなんかだいぶなんだこう結構さ厳重にさ心の扉を閉めちゃってたから、なんかそれを開けるまでにはなんかこう時間かかった。そう時間かかったね。でもなんかその初めて教会行ったタイミングからなんかそこでのいろんな出会いとか毎週なんか教会も行こうって思えるようになったし、なんか行きたいって思えるようになったし、メッセージとか賛美とか通してもすごいなんか語られてて、なんかそれこそ本当この自分が神様との間に閉じた扉をなんか神様が向こうからこうやって叩いてくれてる感じ。でもなんか私は怖いから、バンって開けるの怖いからなんかゆっくりなんかこの扉の隙間からさゆっくりなんか
様子伺うって書いてあったの。うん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 そうでもなんかいつの間にかそれがなんかと開開いてたなってって思う。なんか今振り返ると神様に扉を開けるきっかけだったなみたいな感じで思うことがあるの？そうだね、祈り、うん祈るっていうのもなんかまたやっぱすごいするようになって、なんかそのワーホリ中も家の場所を探したりとか、うんうん住む家探したりとか、あと仕事も探したりとか、そういう中でなんかすごい祈ってなんか求めて、それですごいなんかこうベストなタイミングで全部与えられて、なんかすごいなんかこんなにベストなタイミングで全部与えられるんだみたいな、祈り聞かれるんだみたいなね。そうそうっていう経験もあったし、あとまあなんか仕事は辛かったんだけど、そうなんだ決まった仕事、なんか最初は初めはね、でもなんかすごい祈ってこう導かれた場所だから、なんかここで絶対なんか自分がいる意味があるんだなっていうそのなんか希望があったからなんか頑張れたし、で結果すごいそこにいてよかったなって思う経験もしたから、なんかそれもあるかな、あとはあれだね、なんか、まあ、人もすごい大きくて、なんか誰にも言えなかった思いとか、なんかその孤独、寂しさとか辛さもなんかその教会の人たちとかにシェアできたのも大きくて、それで受け入れてもらえたっていうか、一緒になんかこう寄り添ってくれた、でなんかそういうのから少しずつで、なんかもともとすごい人とも比べる人だったし、なんかすごい劣等感めっちゃ感じてたし、こんなにみんなキラキラしてんのに私なんてみたいな感じだったけど、なんか自分の良さもなんかそこで見つけていけたんだよね、なんか自然と、なんか私には私のこういう良さがあるんだなっていうで、なんかすごい自分が愛されてるなっていうのをそこでなんか感じていけた、少しずつ、それも大きかったね。こうニュージーランドに行ったっていうのが、まあ、そのタイミング、ね、1年間伸びて行ったっていうのもあるし、しかもそこの場所がニュージーランドだったっていうのも結構エリさんにとっては大きかったりする？大きかった大きかった。でも本当それはなんか神様がもうなんか神様自身がなんか私をもう一回神様と出会わせてくれるためになんか準備もうこう導いてくれたんだなって思うし、そのためになんかニュージーランドに導かれたんだなっていうのも思う。じゃあまさに距離を置きますって言った時にでも出会う時に、ね、出会うだろうなって、また出会うだろうなっていうところの希望の伏線回収だったのね、ニュージーランドがね。本当だね、そうだね、そんな感じ。かっこいい、ドラマチックだね。粋ですね。すごいすごいびっくりした。なんで初めて見た。粋ですね。粋ですね。流行るかもしれない。流行らせてください。なんかあったら粋ですね。粋ですね。粋ですね。そのエリサが経験した絶望を乗り越えたからこそこう振り返った時に、あの絶望の目的ってどういうふうにエリサはこう汲み取ってる？そうだね、なんか、まあ、苦しい時期があったからなんか見えたものもある、でもなんか試練を最中はなんか試練を超えた先に神様は絶対素晴らしいものを用意してくれてるって言うけど、なんかもうそんなものいらないからこの試練を取り去ってくださいって、お母さん返してくださいって思ってたけど、まあ今もね、なんかお母さん亡くなってよかったとは全然思わないし、寂しいなって思いあるけど、でもなんかその絶望とか孤独とかの中で、まあ、それを経験したからこそ神様の愛をなんかこうやって今一回離れたけどまた立ち返った時に
本当の意味で神様の愛情深さとかを感じたし、あとその孤独を感じてる人とか、なんか寂しい思いしてる人とか、こう祈りたくても祈れない人とか、神様のこと信じたくても信じられない人たちの気持ちがちょっとはわかる。なんかその人たちのなんか思い寄り添いたいなとも思うし、そういう思いが与えられたっていうのもなんかそういう経験してるからかなって思う。あと癒しの祈りをしたんだけどっていうかなんかその時の傷がずっとあったの、最近まで、去年まで。最近そのなんか自分は誰にも受け入れられないっていう、去年までね、なんか出会い直してもやっぱりずっとそこが引っかかってたっていうのを去年気づいて、でその時になんか癒しの祈りをしようってなってしてなんかもう一回全部自分のなんかその時の辛さとか思いも神様に明け渡した時になんか見えたイメージがなんか自分がもう一人で泣いてたんだけど孤独だった時に一人でなんか家の階段の下でとかなんか1階で泣いてたんだけど、もう今日お母さん亡くして、で神様と距離を置きますって言って距離を置きますって言って距離を置いてる最中に家族とごたごたがあってってそうでもなんか本当に誰にも頼れなくてただ一人で泣いてたんだけど、でその時になんかイエス様がこうやってなんか背中をさすってくれてるこう映像がなんかパーって与えられて、なんか私はその時全然神様のことを見てなかったし、距離も置いてたし、ね、そう距離を置きますって言って一方的に距離を置いてたし、なんか全然感じられてなかったけど、でもその時にもイエス様は私の悲しみに寄り添ってくれて背中さすってなんかずっとそばにいてくれたんだなっていうのを感じた時になんか神様はどんな時も一緒にいてくれるんだなっていうその深い愛を感じて傷があったけどその時も愛されてたんだなっていう癒しに傷も癒されたっていうね経験もありましたね。やっぱりその絶望があってよかったとは簡単にはやっぱ言えないけど、でもそこでその経験したからこそなんかそういう信仰的になんか今こう成長させてもらえたりとか、なんか自分自身も強くなったりとか、あとあれだね、でも本当に神様に頼っていいんだっていうこともすごい知った。やっぱ自分一人だったらやっぱ本当そうやってすぐ崩れちゃうけど、神様がいてくれるからその絶望の中からなんかその神様っていう光、希望になんか頼れる。そうだね。だから絶望を知らなかったらその神様の希望がどれだけなんか光り輝いてるのか分かんなかっただろうなって思う。夜じゃないと星の輝きわからないもんね。ね。キラーンとか言って絶望がね。いやでもまさにそう。絶望があってよかったとは言えないけど、でも益とされたっていう。益とされなんかでも本当全てを益としてくださる方だなって思うし、でもそうだね。なんかお母さんのことは本当お母さんにしか埋められないなとは思うんだけど、お母さんの存在って、でもなんかこう母のようになんか心配してくれてる人とか思ってくれてる人とかね、今たくさんいるし、何よりなんかもう神様が本当にそういう方だなって思うから、
神様の愛の中で今生かされてるなと思う、支えられてる、じゃあ最後ちょっと孤独を感じてたり、同じような苦しみの中にいる、こうね、動画を見てくれてる人とかにもし励ましのメッセージとかがあればね、そうですね、カメラに向かっていやでも本当孤独を抱えてる人たちの気持ち、それぞれだから全部はなんかね分からないけど、でもなんか本当にその中で一人で頑張ってるの辛さはすごく分かるし、でもなんかその中で神様頼りたいけど頼れないとかもあると思うけど、でもそれでも神様は絶対見捨てない、なんかみんなのこと見捨てないし、なんかずっとそばにいてくれるし、なんか一番はやっぱりこう神様ってなんか頼れたら一番いいんだけど、でもなんかやっぱそうなれる時も神様がタイミング与えてくれると思うし、だからなんか慣れない自分を責めないでほしいし、でもなんか、私もなんか祈りなのか祈りじゃなかったのか分かんない時、なんか助けてって誰かに言ってた、そうでもそれもなんか今思えばすごい聞かれてたなって思うから、なんか思いが伴ってなくてもなんか助けて神様って言ったその祈りは絶対後々聞かれるし、でその試練もねなんかずっとは続かないから、絶対試練与えられるけど神様でも絶対脱出の道も一緒にこう備えてくださる、で一緒に、手を引いて導いてくれるから、今そういう辛い中にいても絶対その希望の光が見える時が来るから大丈夫ですね、だからでも自分で祈れなかったら誰かに祈ってくださいって助けを求めるのもすごく大事だなって思う。私もそういう時いっぱいあったけど、なんか代わりに祈ってくれる人いたりとか、その時はなんかチェって思ってたけどそんな祈りとか思ってたけど悪かったけど、でもその人たちの存在が今すごくなんか助けになってるなって思うし、すごく感謝だなって思うから、なんかね思いが 100% 整ってなくてもなんか伴ってなくてもなんかちょっと祈っててほしいって助けを求めてみてほしいなと思いますね、その時祈った人が今この動画を見て、その時祈ってよかったなって思って、ありがとうございましたこの場をお借りしてあの説はありがとうございましたベストなタイミングで俺を言うことができました、そうですね、ベストなタイミングですねベストなタイミング。すごく意外だったのは、なんか誰も私のことを受け入れてくれるなんて人いないって思ってたりとか、なんかその自分に劣等感あるとか、今のエリサちゃんを見てる人たちはすごく意外だったと思うね、そういう葛藤があったっていうことが。そうだけどなんかいろんな試練があって、またいろんなタイミングがあって、で今それが全て益となってこの今美しい瞬間をねこう迎えてるから、でもさっき言ったみたいにその試練がある時はもうその後のことを益とされるとかもういいから、そんなことはいいからこの試練を取り去ってください、お母さんを返してくださいっていうのはすごい切実な思いっていうかね、そう今だから試練を迎えてる人とか辛いところを通ってる人はまさに、いや本当そう思うよって、やだよ、もうそういうの私はいいです、いらないです、取り去ってくださいって思うけど、でも今日のねエリサちゃんの証が少しでもそういう中にあって早く取り去ってほしいって思いはあるけれども、少しでも励ましになって支えになってくれたらね、いいなって思いますね。そうですね。なんかエリサがすごい、
ちももともとエリさんのことも知ってたし、なんかすごい優しいのもすごい知ってたし、めっちゃいいやつだっていうのも知ってたけど、なんかそこにはなんかただ単に優しいんじゃなくて、こうその痛みを知ってて、その痛みにこうその痛みに寄り添う優しさが偽物じゃないっていうか、なんか中身のあるものっていうか本物なんだなっていうのはすごい感じるし、でその痛みを寄り添ってもらう人もこう受け取る、その優しさを受け取る人も、あ、エリさんの優しさこれ本物なんだって感じてる感じてると思いやそうだよね。だからこそ意外だったね、うん、すごい優しいし誠実なのが分かるじゃない、う、うん、そうでも去年までね、なんか誰も私のどうせみたいな傷があったっていうのはめちゃくちゃ意外だけど、ね、でもそういう葛藤がありつつも、でも大事なこととして選んでいくっていうその勇気があることも素晴らしかったしね、でも本当意外だった、ね、知ってたんですか、そういうの。知らなかった。去年ね、なんかハウスチャーチしてる時に、実はなんかすごい苦しくて今って言って、そうね、泣いてて告白したの。そう、その時にね。そうそうそう、すごいなんかまあそのお母さんを亡くしてっていうのも全然知ってたし、でもなんか証もしてたから、なんか割と乗り越えてるみたいな感じのイメージだったんだよね、明るいしさ。実際私自身は経験したことのない痛みだから、苦しさとかをね 100% わからないから、なんかすごいもうなんか想像でしかないけど、うちも悲しかった、ね、一緒に泣いてくれたもんね。そうそうそう、それも嬉しかった。ありがとうよかった、そうやってなんかね、でも一緒に泣いてくれる人とかさ、祈ってくれる人が与えられてるのめっちゃ感謝だなと思うし、なんかそれも本当神様がなんか助けでをね、なんか与えてくれてる、ありがとうございますって感じ。悪いやつだね。いいですね。粋ですね。粋です。でもすごい大事だね。なんかこうなんとなくこう僕らもう大丈夫です。何にも問題ないです。傷もないです。痛みもないですってしなきゃいけないような、なんかこう勝手にそういうふうに雰囲気に自分しちゃうところがあるから。わかるそれ。ね。それめっちゃわかる。なんかもう解放された。そう。ものとして、新しくされたものとしても、なんかいなきゃいけないみたいな。そう。でもぶっちゃけそこに伴ってない自分っていうのをこう見た時にすごい苦しいし、でもそれも含めて全部神様そのままで来なさいって言ってくれてる、そうだね、勝手に自分たちがなんかいやクリスチャンだからとか、でもイエス様に変えられたものだからみたいな感じで、それが自分で首を絞めちゃうもんね。それはすごく感じるね。だからなんかそういうふうに取り繕うこと、もちろん時に信仰によって宣言していくことって大事だけど、でもなんか気をつけないとそれが本当の勇気じゃないっていうか、本当の信仰じゃないっていうか、ありのままの自分っていうのをこうさらけ出すってすごく難しいことで、しかもそれをもちろん神様に対しても難しいし、でまたそれを他の人にシェアして、自分と一緒に祈ってほしいっていうことってものすごく勇気がいること、難しいことだからね。そう自分もそういうのがあったらしたいと思うしね。それを選ぶことが難しい人の方が多分きっと多いから、そうできたらいいね、みんなでね。ある友達がユースキャンプみたいなのに行って、なんか牧師先生とかのメッセージをバーって言って聞くっていうタイミングの時に、もう一つだけ覚えといてほしい祈りがあるって言われて、みたいな。それなんだかっていうと、神様助けてっていうその祈りだけ、どんなになんか祈るとか難しい時でもそれさえ祈れればいいから、それだけ覚えといて今日帰ってくださいみたいな、このキャンプ帰ってくださいって言われたのがすごい印象的だったっていうふうにシェアしてくれる友達がいたのもすごい、今エリさんの証聞いてすごい思い出した。その神様助けての一言だけでも神様必ず聞いてくださる方、
それをなんか人にはなかなか言えなくても神様にさ、聞かれてればもうそれで絶対聞いてくれてるからね。そう思うと、なんか今絶望を取っていても希望に変えられるタイミングが必ず、ね、必ずね、その人たちにね、あるんだろうなと思いますね。それをね信じていきましょう。そうですね。はい。ね。粋ですね。じわじわ。じわじわ。俺もしかしてそれって粋ですね。流行るかな。流行るかな。流行らせよ。というわけで今日は、エリサちゃんが来てくれて、すごく意外だった、ね、エピソードがたくさんあったけど、絶望から希望に変えられた、その経験をシェアしてくれました。ありがとうございます。ありがとうございました。ねそれね。地味に出してく。それね。地味に出していく。それね。いやこれ特にキッズでは入るかもしれないね。あ、そうね。確かに。流行らしていこう。流行らせてくれ。子供たちのさ面白いな。粋ですね。粋ですね。ね。本当に。でもきっと今年もこれからもねまだまだたくさん神様の粋をね、感じることがね、たくさんあるのでね、楽しみですね。ね。本当に。エリちゃんの人生にね、神様の粋なタイミングがますますあること、またその朝ドラの地にもね、良きタイミングでやることができます。神様のベストなタイミングで。行った時はきっとね、もう小学校1年生から行きたかったけど、やっぱりこのタイミングだった。いいですね。距離置いてる。その島と距離置いてる。今まだね、まだね。今その島と距離。まだ今時じゃない。時じゃないね。いやー。でも本当にこの動画を見てる皆さんも本当にこのエリさんの証を通して励まされて、粋な神様をね本当に体験してほしいなって本当に心から願ってるし、祈ってます。祈ってます。じゃあ最後はみんなでせーので粋ですねで今日は終わりますか。そうですね。そうですね。神様粋ですね。神様粋ですね。はい。じゃあ皆さんも一緒に。はい。じゃあ神様って言って。そうしましょうか。ですね。言い方よ。言い方も大事。じゃあ行きましょう。神様粋ですね。バイバイ。バイバイ。ゆる。相変わらずゆる。相変わらず。はい。オッケー。ありがとうございました。